不安しかないなんか、さえ、いけ、いっぱい、やめたやめたやめたいけ、あはじゃない怒ってる。こんにちは、システマ東京の北川です。ちょっと近くない？近いちゃったということで、はい、今日も僕の、まあ、原宿のジムからやっています。最近あの僕の仲いい近い人が疲れてるんですよね。うん、疲れなのでちょっと癒した方がいいんじゃないかなってちょっと思いまして、うん、ちょっとお疲れのところ申し訳ないんですけれども、ちょっとお招きをいたしました。朝日市民とケブリュー雨宮先生、どうぞお越しください。お世話になります。最近お二人とも疲れてないですか？まあ疲れてますけども、うん、あの癒しですか？なんかシステマの癒しってなんか、うん、あれですよね、なんか痛いですよね。先生です、はい、痛かったり痛くなかったりします。あの私数々の、はい、癒しを目の当たりに見てきた人なんですけど、うん、あれですか？今はまあそういう感じで、まあお二人の格好も、ね、自分で癒しできるから大丈夫だと思うんですけど、うん、ちょっと念のためにちょっと癒させていただければなと、はい、ちょっと思いまして、はい、光栄です。はい、大丈夫ですか？それ大丈夫。あとね、ほら、もう村雲のキャンペーンでね、連日レア大変じゃないですか。はい、もう、はい、すみません、ありがとうございます。ありがとうございます。疲れてるとしか言いようがない。ひどいね、ひどいね。その通り、はい。うん、ね、雨宮先生もね、これ急に東京ジムも始まって、はい、はい。で、肋骨、胸骨折って、はい。あ、それ言っちゃっていいんですか？あ、もういいですよ。あ、もう、あの、胸骨折って、はい、言ってます。そう言ってますからね。はい、その中、ね、新しく始まった東京道場も、ね、沖縄にも行ったりね、沖縄にも折れた状況でね、折れてる状況で、もう踏んだり蹴ったりじゃないですか、みんな。だから疲れてるんですよ。失礼な。はい。なので、ちょっとあの全員から見合いさせていただこうかな。はい、はい。よいですか？不安しかないですけど、大丈夫ですか？大丈夫です。大丈夫ですか？じゃあ、よろしくお願いします。ありがとうございます。よろしくお願いします。じゃあ、ちょっと、アシスタントからお借りしても。はいはい、もちろんです、もちろんです。いいですか？じゃあ、どうぞ。ちょっとついでに、やりしを体験していただければなと。はい。はい。はい。じゃあ、よろしくですね。ケーブルマスコミさん。はい。あのざっくりとした原理、はい、まあ、これ、うん、普段まあ痛がらせてるだけのように見えるんですけど、この機会にちゃんと説明しておこうかなと思って、はい、まあ、システムでは緊張が移動するものと考えるんで、はい、出たり入ったり、はい、でその外から中に入る、だからリラックスっていうのは中に入ってる緊張を外に出していくっていう、そういう考えなんです。なるほど、うん、緊張が移動するからですね。そうそうそう、はい、だからあのただ凝ってるところを緩めるんではなくて、その凝ってる緊張を外に出していくっていう、うん、そういう考えになるんですよ。はい、で、例えば手を振って、こうすると、ね、ほら、背骨の緊張は伝ってくるんじゃない？だから今僕はここを負荷かける、はい、そうすると緊張がこうやって入っていって、体に伝わって、でそれであの背骨の緊張になっていくっていう考え。はい、はい。だから、ちょっとどうぞ、失礼しますよ。はい、痛いじゃないですか。でこうすると、まあ、体の中に緊張入ってる状態、はい、今右手から入ってるんだけど左手から出すことができる。おお、左肩回してもらって、はい、そうそう、体幹に近いところから、はい、上腕、肘、前腕、肘、手首、指ってやっていくところ、背骨が戻るじゃないですか。本当だ、すごいですね。すごいんですけどもう不安しかないですよ。まだすごいですけど、ま、すごいんですけどね、はい、うん、何されるのかなっていう、うん、大丈夫、はい、大丈夫です、癒やすだけ、癒やすだけ、癒やすだけですか、うん、あ、でもまあもう理屈分かってないですか、はい、声出てないよ。だから入ったのが出ている、はい、入ったのが出ている、はい、ね、で、じゃもう一回ちょっと簡単に、はい、簡単に見てみます。ちょっと待ってこうやって
緊張がこう入ってくる、はい、そう、この結構なんで、すげー曲がる、なんで？すげー曲がるな、柔らかい、あ、そっか、はい、ここが伸びないんだな、こうして、すげー、ちょっと、こうなる、はい、で、今度は腰動かして、腰動かして、で、腕を膝、そうだか、膝下、足首、はい、足裏とかって緩んでくるんじゃない、はい、おー、はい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 、こう入ったのが足から出てた、すごい、すごい、牧富さん、笑顔の男、はい、はい、楽しい、楽しい、こういう力が逃げていくっていうのが、例えばこれマーシャルアーツの的なので言うと、相手の攻撃っていうのは緊張入ってくるってことだから、それが体の中を通って相手に返していくっていうことをまあやるから、その練習にもなるわけですね。だからまあ、あの、痛くするんですけど、痛くするんですけど、でもその中で、こうなんだろうね、それが呼吸をすると鼻から吸っていく力、うん、まあ、そうすると、この横隔膜とか体の中が動くから、中から先に緊張が出るっていう、なるほど、うん、痛くないです痛くないです。痛くないです、うん。これはあれですか、システムがすごいんですか、それとも北川先生がこっちなんですか。いや、これはシステム、システム。あ、これはシステムの、システム、システムの原理。あ、原理なんですか。うん、それを使いこなしている北川先生がすごいってことです。そういうことですよね。そういうことですよね。はい、普通なかなかできない。できないですよね。壊すだけですよね。はい。まあ、痛くしなくてもできるんだけど、あえてちょっと痛みを使うっていうのは、はい、痛くすると、あの、みんなリラックスしたいって心底思うじゃないですか。あ、なるほど。なるほど。痛いだなって思うじゃないですか。思います。そう。まあ、そういうことで、ちゃんと真面目にみんな呼吸するわけですね。はい、うん、なるほど。で、緊張っていうのは結構みんな、あの、自分が好き好んで身につけていくところがあるから、手放したくないんですよ。うん。なるほど。うん。だから本人が捨てるっていう選択をしないと、捨てられないかってするから、だから痛くするとこんなんいらねえやってなる、なるほど、分かりいただきましたか、別にやめくに痛がらせて喜んでるそういうわけではないんですよ、すごくよくわかりました、安心しました、安心はしないですでも痛いっていうところからいくと、まあ、分かりやすいですもんね、うん、確かに、うん、分かりやすいですけど、うん、不安しかないです、ね、不安しかだってもう痛いですよきっと大丈夫、大丈夫ですか、あの、あ、だって拳王さんひっくり返ってましたからね、あ、そうなんですか、はい、拳王さんにもやったんですか、やったやった、それここで見てましたよね、拳王さんにはもう本当に拒否られたもっと呼吸すればね、いいんだけど、あということで、はい、はい、どっちから行きますか、星君から行きますか、見ようかな、じゃあ、安倍先生から、あ、どうか、安倍先生から、どうしたらじゃあ、アンケで、アンケこれ先に行った方が良かったのかな、ちょっとめっちゃ憂鬱になってるよ、なんか今日、アネミア先生の無駄遣い、どうすればいいですか、どうそのままあの癒されてるんじゃないですか、どうされるんですか、はい、で、はい、まあ、いろいろと、でもまあ、あの、まあ、武道やってるし、はい、言っても、力の流れとかすごいやり方だから、いや、やるか、はい、ちょっと待って、ちょっと待って、あー、それは、はい、わかりました、はい、大丈夫ですよ、大丈夫ですよ、まあ、あの、ま、だから、末端から緊張出ているから、末端が固まって詰まってると緊張出ていかないわけですよ、はい、だから末端を緩めていったりとか、末端を緩めていったりとか、末端ですか、うん、末端は痛いんじゃないですか、末端から末端末端あ、痛い痛い末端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 お疲れ、はいはいはい、あの先生、見てる方は面白くて癒されます、はい、あ、本当ですかあ、じゃあね、ちょっと後ろに、じゃあ、あの、はい、先生、ビフォーのお腹ちょっと触ってもらっていただいて、お腹、はい、お腹、はいはい、そう、お腹の硬さはちょっと、下腹部で、え、この辺ですか、うん、この辺、この辺、いきますね、じゃあ、針ぐらいいきますね、はい、
はい、はい、確認しました。はい、はい、しました。はい、こうやって指をね、指をこう緩めていくわけ。はい。痛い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 。痛い痛い先生頑張って。痛い痛い痛い。あ、これだから背骨が動いてくるじゃない。動いて動く動く。これは自然の調整機能だから。はははははは。調整だ。調整調整。ちょっと。北川先生。全然今痩せてないです。大丈夫ですか？うん、痩せていきます。本当ですか？まだあと半分どこやってるの？指を今やってるのは、指をね、こう引っ張るように引っ張ってんだ、引っ張りながらこうやってる。ああ、ちゃんとさ、そうするとか緊張がこう、草が入れてみたの。はいはいはい、来たか来たか来たか、よしよしよしちょっと、ミミオ先生、キャラ編が痛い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 頑張れ、先生頑張れ。そうだね、はい、痛いです。緊張っていうか、そこはもう痛いです。これ緊張なんですよ。緊張なんですか？緊張なんです。これ誰でも痛いです。アハじゃないの？怒ってる、怒った。アハじゃないの？先生が反りました。今ちょっとびっくりした。アミヤ先生めっちゃ面白い。こっちの方が痛いですもん。アクセルも触れちゃダメだよ。あ、もちろん触れちゃダメだよ。そこにして笑ってないかどうか。ちょっと笑ったらいけないやつ。笑ってらいけない。そうだね。秋田さん、正座でお願いしますね。笑っちゃいけないやつですよ。はい、どうぞこちらへ。いっけー、ちょっと。よし。秋田さん、口がおかしい。大丈夫？いっけー、痛い痛い痛い。そこ痛い。そこ痛いね。痛い、すごい痛い。痛い痛い痛い。はい、最初から痛がれるっていうのは、まとまでちゃんと神経つける証拠ではあるんですよ。あ、褒めてんだね。ありがとうございます。あ、もう痛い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 。今なんか痛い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 。痛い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 。全身に。先生、骨が。ちょっと待って、こっち褒めたかった。今声出してる。かわいい、かわいい。ちょっと。痛い痛い痛い。痛い。目、こっち痛い。
だ。疲れた疲れた。どこ行く先生、どこ行く先生、帰ってきて先生、帰ってきて。帰らない、帰らない。さあ、はい、今戻って、さすがです、さすがです。ありがとうございます。だからね、昔から過酷な仕事を積んでらっしゃるから、あまり緊張はね。はい。うん、でちょっとお腹の、はい、お腹チェックさせていただきます。失礼いたします。失礼いたします。あら。え、ほら。へえ。すごい。すごいですね。違う？もう全然。え、あの梅宮先生、美味しそうです。はい、美味しそうですか。ふわふわで美味しそうです。そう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 。ええー。いやー、すごいですね。いや、さっきはちょっと地踊りというか、ね、こう野に放たれた美味しいお肉だったんですけど、はい、今これ美味しいスイーツ。ふわふわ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 です。本当ですか。あ、気持ちいい。おい、浅い。あらら、どうだよ、どうだよ。だからほら、ここがあったちょっと緊張がここから出てったの。はぁ、すごいっすね。すごい、すごいっす。ちょっと、まだまだあと思ってやりたいんですけども、まあ、まあ、先の問題でね、今回そこかな。もう少しご希望であれば。あ、大丈夫です。大丈夫です。先生。くたくた。大丈夫です。もうあ、どうぞ先生、まだ続きを。先生。ということで、シーズンの癒しはすごいということが分かりました。皆さん、ありがとうございました。どうですか、ありがとう。これ、すごいです。軽い。おお、すごいっすね。本当に軽いです。おお。あ、真面目にやってるでしょ。真面目にやってる。あ、これだったら、うん、やられてもいいかもしれないですね。うお。だって、あの、血色が痛かったですからね。結構良くない。結構が、あ、そうか。結構、あの、なるほど、そういう効果もある。あるですね。いっぱい、こう。でも、本当にすごいです。軽い足が。はいはい。線伸びた。おお。本当？すごいっすね、北川先生。ちゃんとやってるんですよ。大きくなってますよね。本当？伸びてる。伸びてる。何笑ってんだよ。ふふじゃない。本当ですか？大きくなってます。本当ですか？そんなことあります？ね。大きくなっちゃいましたね。北川先生すごいっすね。オーラが大きくなったね。オーラですか。そうですか。あの、皆さんめっちゃ笑ってますけど大丈夫ですか。ちょっとお宝映像撮れたね。先生ありがとうございます。いや、この前さんありがとうございます。今日はちょっとあの梅宮先生がね、あのキャラを公開させなくて本当にチャンネルね、はい、させるところでね、はい。ひとみさん、なんとかありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ皆さん、またね。じゃあ続いてはボチミンの癒しをやりますか。はい。目の境地、目の境地。先生、意識がなくなりそうです。これできなかったんです。これ私の3ヶ月何だったんですか、これ。